黒い絵画。夜は野獣の若々しさ。紬女が冷たい手つきで夜を昼に変える。母親の涙が赤い着物の中に夜を隠す。しかし撫でられたたてがみから血に染まった欲望が匂う。夜が匂う。お前のただ一つの愛のイマージはお前を包む神秘な黒い渦。石の中に眠っている夜だ。家具のない部屋部屋は影の中に影を戻して、うようよとハエを運ぶ袋を優しく傷ついた野獣、孤独な夜の宿女の猫族たちの聞こえない凶暴な叫びをいっぱいにする。腐り果てた湖水、沈んだ蝶類の白い頭蓋骨、虫食った、それらはお前を包む神秘な黒い水に漂っている目のようなものを消していく。この湖水の目は見る。少女の真っ白な胸が石のようにほてる欲望に静かに燃える。この湖水の耳は聞く。逃走する黒い野獣は喜びの傷口をなめながら風のように苦しんでいる。その時お前の目とともに全ては変化する。肉と骨の中の潮流は男と女の眠りに海藻のように絡みつき、汚れたシャツのシワで夜の猫を孤独にする。彼女は壊された夜の不吉な物音の間を歩いている。彼女は夜と昼とを引き裂く者たちを呪った。彼女は臆病な動物の目たちを集めて肉体を作った。そして彼女は遠い異性たちの無数の愛の指が静かに激しく近づいてくるのを感じた。彼女は夜の青いアザミの花に結びついた。明日は来ないだろう。しかし夜は未来よりも新しい匂いで
命を呼び寄せる。女は大きな赤い卵を抱きながら、暗い孤独の夜の中に静かに生き続けている。
突然、私は歩みを止める。私は顔を上げる。ゆっくりと辺りを見回す。私は道を間違ったのだろうか。私の目に建物が映る。壁、えぐられた入り口、窓。私の前に距離のない広場がある。空がある。そして石像が立っている。私は歩いていたの、いつものように。私の街の中を歩いていたの。いつか私の癖となった背を少しかがめた姿勢で、街の穴だらけの歩道を歩いていたのだ。そしてふと、私は日差しの明るさが変わったことに気づいたのだ。四つ角を左に折れた瞬間、私は日差しの明るさの変わったことを感じ、私の足元の道が姿を変えてしまっているのに気がついた。私は頭を上げた。ゆっくりと辺りを見回す。私は道を間違ったのだろうか。静か。音がしない。私はゆっくりともう一度あたりを見ます。そして私の周りに現れた。いや、私がいつの間にか踏み込んだ世界を目で触る。建物。大きくえぐられたその入り口は黒い影を持っている。窓。それはうつろな穴だ。暗い緑の空のどこから光がやってくるのか。影が広場の中に長く伸びている。建物の影、石像の影、影の影。ここでは何もかもが静止している。建物も石像も、雲も旗も。ここには時が流れていない。止まっている。時間を失った時間。時間のない午後。私は気づく。もしかするとこれは私の忘れていた人生ではなかったのかと。私たちの日々を生きながら見、聞き、触り、味わい、そして忘れる。ほんのわずかな記憶のくずを残して、次から次へと新しく忘れる。あたかも忘れることが人生であるように。それは正しいことなのかもしれない。忘れ捨てることがなかったら、私たちは私たちの記憶で押し殺されてしまうだろう。私たちは私たちに充満する記憶で締め殺されるだろう。空気を入れすぎた風船のように私たちの神経の皮膚ははち切れてしまうだろう。だがこれは私がかつてこの私の目で見た風景ではない。私が触れ、私が味わった風景ではない。私の中に書き記されて、それから擦り切れていった風景ではない。これは、記憶することなしに初めから、私が初めから忘れてしまっていた人生ではない。時を失った午後の中で、私はじっとうずくまる。私は目を閉じる。私の心の耳に忘れてしまっていた私の人生の私の幼年を聞くために、
なんてかわいいの、お前の目。そしてお前のバラ色の方。お前は私たちの幸せ。天使というのはきっとお前のようなものを指しているんだね。私は祝福されなかった。私はテテナシゴだ。私の方は青ざめていた。早すぎる霜に打たれたこの花に。母親は私を諦めの眼差しで見つけた。傷跡を見るように私を見た。おいでさ、私の膝に。こんなに大きく、こんなに太って。重い。なんて重いんだろう。本当にお前は私たちの幸せ。私の腕は果実をつけた枝の喜びを味わっている。私は痩せこけていた。目ばかり光らせ。そしていつも飢えていた。母親は私に自分の服を見つめたのだ。毎日毎日、自分の心の後悔と不安と憎しみを鏡のように私の上に見ていた。あなたと歩きたいの。それだけ。ええ、それだけ。それでも私は満足なの。だってあなたは素敵なんですもの。ね、こんな私嫌い。どこが嫌い？言って。私あなたの好きなようにするわ。髪も、服も、仕草も。少女たちはみんな私から離れていた。近づくとどの子も蔑んだ笑いを唇の端に浮かべた。私はせめて話してくれるだけの女友達でも欲しいと思った。しかし、いつも私は一人だった。あなたに今の私の幸福がどんなだか分かって。いいえ、分からない。私は空の上にいるようなの。飛んでいるようなの。私あなたの子を産むのね。男の子、女の子。私は世界で今一番幸福なの。私は醜い女と結婚した。しかしすぐ逃げられた。女は私など愛してはいなかった。私は逃げられた。仕事にも金にも、そして生活にも。時を失った午後の中、私は私の心の耳に、忘れてしまっていた私の別の人生、私に初めから欠けていたもう一人の幸せな私の人生、私だけではない、誰にでも忘れている人生があるのではないか。それと気づかずに見過ごしている別のもう一つの人生。それは、音もなくひっそりとして、じっと幸福に揺れてゆく果実ではないの。私たちはいつも、浅はかにその人生を見過ごし忘れ、遠くに手放し、ただ意味もなくざわめいている不幸な街の中へと出ていくのではないの。いつか黒いものに飛ばされてしまうとは気づかずに、時の流れの中に旅立ってしまうのではないか。私はゆっくりと歩き始めた。私はもう一度目で辺りの風景を触る、味わう、飲み干す。鈍い肌の建物、建物の壁、その壁に開けられたうつろな瞳の窓、口を開いた家内、その中に果てしなく深い黒い影。私は足を運ぶ。長く影を引いた石像の間を抜けて、暗い緑色の空の下、地平線に向かっての広がりの中を私は歩きます。
私には分かっている。もうじき私は元の世界に帰らねばならないこと。想像しい音と誇りっぽい街の中へ、この私自身が投げ出されるだろうと。私は街角を左に折れたところから同じように、何事もなかったように再び歩き始めた。忘れていたもう一つの私の人生、それを思い出したことを、その時私は幸福に思うだろうか。忘れてしまっていた別の私の人生、その中を通り過ぎたことを、その時私は幸福に思うだろうか。果たして幸福に思うだろうか。